返してください。はい、お茶とお菓子を味わう。はい、お茶、今から作ります。はい、飲みます。味4つ。甘い、苦い、酸っぱい、辛い、辛い。味わって書いてください。そしてここ感覚。おいしい。はい、まずい。どちらかを書いてください。はい、それからお菓子 A も食べてもらいます。味、それからおいしいかまずいか。お菓子 B も、食べて味4つのうちの1つと、それからおいしいまずい、書いてください。はい、そしたらここですね。はい、お湯今沸かしてますね。今火消しましたね。はい、今火を消しましたね。はい、消えました。はい、ここ冷ます。この2番のここに火を消して少し冷ます。はい、少し冷まします。はい、この間にここ、急須に人数分の茶葉を入れていきます。はい、急須に茶葉を入れていきます。はい、で急須配ります。はい、これ、茶葉です。茶葉。はい、茶葉です。はい、人数分の茶葉を、人数分の茶葉を入れていってください。はい、いきます。茶葉、味。はい、やかん。はい、はい、冷ましましたね。はい、冷ましました。そしたら、はい、お湯を入れます。お湯を入れてから1分蒸らします。1分蒸らす。ね、はい、1分間蒸らします。蒸らす。はい。
分蒸らします。人数分のコップに同じ分量や濃さになるように少しずつ、入れていきます。1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、3、1、2、3、1、2、3入れたら同じ分量、同じ濃さ、入るようになります。はい、では入れてみましょう。濃いな。はい、同じ分量になりましたか？同じ分量。はい、同じ分量になっていますか？同じ量。はい、それから同じ濃さになっていますか？はい、そしたら今からはい、実際に揉んでもらいます。そして味、苦い、辛い、酸っぱい、甘い、はい、書いてください。はい、どうぞ。はい、甘い、辛い、苦い、酸っぱい。はい、お茶はどんな味でしたか？飲んでみてどうですか？おいしい、おいしい、まずい、おいしい、まずい、おいしい、まずい、まずい。はい、では、弾きます。はい、
はい、緑茶、味、はい、甘い、酸っぱい、辛い、苦い、はい、苦いの人、はい、苦かったですね。はい、ありがとう。そしたら次、じゃあここ、感覚ね。はい、おいしい。おいしい。はい、まずい。まずい。いいよ。はい、そうそう。はい、ありがとう。はい、日本人はお茶を飲んだら、確か味は苦い。でも、おいしい。おいしい。すごく心が、ほっとします。はい。次、このお菓子 A。はい、お菓子 A を食べてみましょう。はい、今から取ります。はい、食べたら、はい、味、甘い、辛い、苦い、酸っぱい。おいしい、まずい、おいしい、まずい、はい、ではね、聞いてみます。はい、お菓子 A ね。はい、お菓子 A。はい、味、酸っぱい。酸っぱいって言いませんか。甘い。甘い。はい、苦い。辛い。はい。はい、これね、塩、ね、使っているので、辛い。ね、辛いです。はい、感覚では、はい、おいしい。はい、まずい。誰もいない。はい、これは、せんべい。はい、お菓子はせんべいと言います。せんべい。せんべい。はい、せんべいと言います。はい、じゃあ次。はい、じゃあお菓子 B。はい、お菓子 B をじゃあ食べてみましょう。はい。お菓子 B はどんな味ですか？辛い、酸っぱい、甘い、苦い。
聞いてみますね。はい、お菓子 B。はい、苦い、はい、酸っぱい、甘い、辛い。はい、これはね、はい、甘い、はい、砂糖を使っているので、これは甘いです。はい、感覚、はい、美味しい。はい、まずい。はい、美味しい。美味しいが全員でしたね。はい、このお菓子は和三盆。和三盆。はい、砂糖で作ったお菓子です。はい、日本の人はお茶とお菓子、お茶とお菓子を一緒に食べたり飲んだりして、休憩というリラックス、ほっとします。はい、皆さんも日本に来た時にはぜひ、お茶を飲んで、お菓子を食べて、しっかり味わってください。はい、お茶とお菓子を味わって、リラックス、してください。はい、それでは、この授業の、まとめのプリント、最後のアンケートのプリントを配りますので、ちょっと書いてください。Suggest between all the students.
これ両方とも提出をしてください。学年とクラスの名前も書きます。そうですね。はい。学年クラスの名前をね書いてください。